トロールできるから。ガードレール見ちゃうとほらガードレールの人がやっぱ来るでしょ。迫ってくるから絶対ミスるからね。でミラーを見てあとはもう路面だけちょっと見ていけばもう大丈夫だから。で特に2に落とす時にはあんまり早く入れないとホバリングするからそれだけです。あと何か質問ありませんか？